について、サンプルデータ動画を使った観測システム実験の結果について、お話しします。まず最初に東アジアの高度山地というのは北半球冬季や、シベリア、モンゴル高気圧に起源を持つ寒気の東ですが、南シナ海やフィリピン海においては、気圧の上昇を伴う強い北風をもたらします。また熱帯気、こちら OLR の映像になりますが、熱帯気においては対流活動を強化するような影響も知られています。しかしながらまだその熱帯気の詳細な連番過程や南半球と他の領域の影響については明らかになっておりません。そこで本研究ではコールドカーサージ観測のデータ実験によって南半球や亜熱帯気のですね、に与える影響を評価しました。まず観測についてですが、2012年12月下旬、国立研究船ハブホーマルを用いてラジオ音声観測を日本の南からフィリピン海に向けて行いました。12月23日から24日にかけては6時間から12時間の、移動観測を5回、24日から26日にかけては3時間おきの定点観測を13回実施しました。この図はウィングサットの海上を示していて、左側は統計150度から140度の経度帯で平均した緯度時間、南北風成分の等ベクトルの緯度時間断面で12月1日から31日までを示しています。また右の図は26日0時の、この地区南北風の分布と風のベクトルを表しています。観測期間だった23日から26日付近にかけて強い北風、サイズが卓越して南の方まで広がっていることが分かります。26日の図からですね、強い北風がインドネシア辺りまで吹きつけて到達していることが見て取れます。この図は12月26日0時の MTSAT の TBD と JS マップの構成を示していますが、日本付近には、筋雲がはっきりと現れていますが、台風25号に伴う、雲がフィリピンを横切っていることが分かります。またそのさらに南側、海大陸域の対流活動も非常に活発で、このあとですね、南半球側の熱帯低気圧4号、5号、6号が次々と発生しているような状況でした。 MJO のインデックスに見てみますと、12月末から1月にかけて、海大陸域および西太平洋でアクティブなフェーズになっている、つまり観測が行われたのはその活発期の初期であったと言えます。次に観測システム実験について説明します。観測システム実験は IAS SLDTKF アンサンブルデータ動画システムを用いて実施しました。設定はこのようになっておりますが、アンサンブルサイズは63で、観測値は MZ のプリプワッファのデータを6時間おきに取得してきました。ホマルのラジオゾンデ観測はその場で DTS 配信はしませんでしたので、この MZ プリプワッファにはゾンデ観測が入って、ハコホマルの観測は入っていません。そこでその、入っていない方の観測をコントロールとして、ハコホマルのゾンデを追加したものを KH として、この12月23日から27日までの、実験して比較を行いました。結果を示しますが、この図は12月26日12時の925ヘクトパスカルにおける、南北風のアンサンブル平均で、上が KH、下は KH とコントロールの差をして、有意水準 90% 以上のところだけ示しています。左側は海大陸域の領域を示していて、右側は南半球のオーストラリア東側の領域を表しています。3の方に注目してもらいますと、観測の動画によって北風サージはフィリピンの北側およびインドネシア付近で強まっていることが分かります。オーストラリアの東側では南半球の台風4号、長号の北側の北風および南側の南風が強化しているというような特徴が見られました。これは同じものの図で書いたものですけれども、両者の差を見ますと、台風25号においても南半球南40度付近の台風に至るまで、雨量が、増加する方向で、強化されたということが分かりました。しかしながらこれらの差はあまり大きくはなく、ちょっとノイズであるために別の方法でもインパクトを評価しました。それが、スプレッド減少率なんですが、この図はコントロールと観測前と同化前と同化後の、同じポイント点における、アンサンブル平均の広がりで、スプレッドをこのの広がり、このバーの広がりで表しています。で、観測、
の読みに違いがなくてもスプレッドの差というのは小さくなりますので、そのスプレッドがどのくらい、減少したかというのを、お酒減少率というふうに、研究では定義してスプレッドの減少率を、求めました。この図は12月の23日21時から27日0時で平均した1000ヘクトパスカルから100ヘクトパスカルの南北風に線の、スプレッド減少率を示しています。この観測域周辺だけでなく台風25号から4号、5号、6号にかけて全てになると広い領域で大きなインパクトが見られることがわかります。このように、5% 以上の領域がこのように大きく広がるというのは、同じデータ透過システムを使った過去の実験においても例がなく非常にインパクトの大きなケースだったと言うことができます。この図は、水平分布、先ほどの、あの時間変化を示していて、まず24日0時付近までは観測周辺のみにインパクトが現れますが、6時になる時点で赤道域と南緯40度付近に、インパクトが見始めます。そしてその後そのインパクトはその3つの地点を中心にして、強化して広まっていくことが分かります。一方で台風25号は観測に非常に近かったにもかかわらず、そのインパクトというのはずれて現れて大きくなるということが分かりました。この図は、東経100度から西経170度の広い経度帯において平均した同じく南北風の、お酒軽減率の、横軸が緯度、縦軸に高度をとった、緯度、高度、時間断面を示して、緯度、高度断面を示しています。でこの図からも24日0時までの時点では観測付近の、付近の25度、北緯25度付近のみインパクトが現れていましたが、その後、各地帯流圏下層を中心に南半球まで影響が広がる、することが分かります。特に観測域付近だけではなくて、赤道から南緯10度付近や、南緯40度付近にかけては、より大きなインパクトが高い高度まで見られます。この流線、流線に注目しますと、この南緯、赤道から南緯10度領域には、ローカルハドレー循環の上昇域が、位置していて、さらに、南緯40度および北緯、観測の狙いで30度付近に下降域が見られていることが分かりました。これらの3つの領域において、その後、より高い高度まで強いインパクトが伝播していくような時間変化をして、その間にあった台風などが位置していた北緯10度や、25度付近については、影響はその遅れて後から現れてくるというような変化が見られました。このようにですね、高度サージ観測のインパクトが最初に、ローカルハドレー循環を介して、広い領域まで伝わって、その後、台風などといった、現象に伝わっていく。というような時間にかかったことが分かりました。さらに、最後にですね、なんと広域的にこのような強いインパクトが引き起こされた要因について、少し考察しました。まずは一つ言えることは、非常に少ない海上の観測を、強化したことによってインパクトが大きく引き起こされた。また、その時ちょうど活発な MGO を伴う熱帯低気圧からの自然対流活動が非常に熱帯気で活発だったために、そこから強く広域的な応答が得られた。また、観測をしたコールドサージというのは、シベリア高気圧に基本する大規模な高気圧システムからの、の一部として、起きていますので、そこからの広域的な応答が見られたということで、強くて小型の低気圧システムというのを今まで割と観測反応していたんですけど、影響を評価してたんですけれども、それよりも広域的な高気圧システムの中の観測の方が、空間の代表性がより高くなるようになって、このような感じのインパクトが現れたのではないかということが示唆されました。以上、まとめますと、フィリピン海コールドサージ観測のインパクトとしては、フィリピンとインドネシア付近で北風サージがより強く解析されました。それに伴って、南北両付近抜ける天体低気圧の低気圧電子感が強化というような変化が起きて、ストレートの減少率で定義した解析差は1から 10% ほど減少しました。このような変化はローカルハドレー循環を介して赤道付近の上昇域と南半球10度の下降域へ伝播し、下層から上昇に向かって強化するというような、伝播をしました。その後熱帯低気圧までの周辺での変化も深まっていくという変化が見えました。以上です。
ちらのことからコールサージはローカルヘブレージュンカを介して熱帯や南半球中度の低気圧を含む大規模な循環システムに影響を与えるということが分かりました。以上です。じゃ質問コメント等ありましたらお願いします。お願いします。今回の解析は2012年の12月だったと思うんですが、はい、こういうふうな五崎原発の広がり、原発の広がりが起こるのが、その冬であることっていうのが重要なのか、それとも MJO が強ければいいか、なんかそういう、なんかいろいろの必要条件、季節とかっていうのが重要なんですか？そうですね、ゴールドサージを狙ったので、冬じゃないと、これへの観測で同じインパクトが出ないと思います。やっぱり風景とかが違いますので、で最初はここから熱帯圏どのくらい影響があるかっていうのを見たかったんですけれども、多分この NGO みたいな活発な対流システムがないとこういう南半球まではいかなかったかもしれないと思うんですけれども、そうですね。でも夏にその例えばこのようなシステムがあって一つの熱帯低気圧を狙って観測した場合にこのように広がるかというとそうではなくて、割とこの半径周囲のどのぐらいの領域でしかインパクトが見られなかったのがこれまでの観測なので、コールサージっていうのは割と大規模なシステムであったことが大きかったのかなと思います。他ありますでしょうか？あ、井上先生お願いします。これ逆に言いますと、福田湾の住民の観測はないケースが多いわけです。逆に言うと、これで方法にインパクトがあるということは、福田観測のない時にも、例えば体感的データのこともあまり市民はできないということになりますか？観測がない時の体感的データが信用できないかどうか。でも確かにインパクトが大きかったところっていうのはその風上に観測がとても少ないようなところで起きている上乱なので、多分その、誤差は大きいのではないかと思います。でそういうものに対してもこの辺りでの観測が効果的なことを示しているのかなというふうに考えております。はい、信用ならないかどうかはちょっとここらで検証したわけではないので何とか言いませんが、その辺をそうですね、ちょっと見てありがとうございます。ありがとうございました。それでは次の方に移りましていただきます。